黄巾討伐が一応の収束を遂げ、功を成した武将たちがそれぞれの思いを胸に帰途に着いた頃、都では十条寺と呼ばれる宦官たちが帝の権力を傘に悪政の限りを尽くしていた。秀平6年4月、霊帝は王子弁と京を残しこの世を去った。霊帝の死をきっかけに宮廷内の権力争いに火がつくと、それまで洛陽郊外で兵を構えていた董卓は一気に入落し、政権を我が物にした。同年9月のことである。政権を握った董卓は妖帝弁を廃し、陳留王京を新帝に推した。しかし董卓の暴君ぶりは国情の悪化に拍車をかけ、人々の悲鳴は都を覆い尽くした。これに対し曹操袁紹ら諸国の武将たちは洛陽を離れ、幽谷の史上を胸に董卓討伐の機を伺っていたのである。